子供たちを相手に真剣な表情で将棋を指すのは愛知県瀬戸市出身の藤井聡太二冠です。この催しは小中学生の将棋の大会名古屋城子ども王位戦の表彰式に合わせて行われたもので、藤井二冠は一度に各学年の勝者9人を相手に指導対局を行いました。序盤はスイスイ回りながら指していた藤井二冠ですが、終盤では顎に手を当ててじっくり考え込む様子も見られました。対局後は子どもたち一人一人にアドバイスを送り、中には自ら負けを認める場面もありました。一手一手しっかり考えられて指されているのが伝わってきて、とても、はい、強いなというふうに思いました。そうですね、こちらがなんとか負けてしまった対局も今日はたくさんあって、本当にむしろこちらが、はい、勉強になることが多かったなというふうに思っています。まあ、これからも将棋を、はい、楽しんで続けていってください。子どもたちは憧れの藤井二冠と楽しいひとときを過ごしました。